はい、こんにちは。パーカッションの高文です。ゼロから始めるパーカッション、コンガ編。この動画では、コンガのクローズトーンの叩き方について解説していきます。今回あるクローズトーンが、コンガで何かリズムを叩くときの基本の音になりますので、しっかりとマスターしていきましょう。はい、今回のクローズトーンは前回のオープントーンに比べてだいぶ簡単なので安心してください。前回やりましたオープントーンは、このようにトゥーンとしっかりと音が伸びる音でしたけれども、今回のクローズトーンはその逆でですね、こう指先で打面に触れるだけの響きのない限りなく短い音になります。叩き方は簡単で、まず基本のポジションに手を置きます。基本のポジションとは、手のひらを少し曲げた時にシワができる部分がこのコンガの縁に乗るところです。基本のポジションを構えましたら、肘はですね、動かさず、少しだけ腕を持ち上げて腕を下ろす。で、この時に、指先だけで打面にタッチします。これだけです。このクローズトーンに関しては、オープントーンのようにしっかりと鳴らしてあげる必要はありませんので、この肘のストロークも、しなくて大丈夫です。もうほとんど固定でいいでしょう。もうこのままですね、肘から先をもう少しだけ持ち上げて、軽く落として触れる。もうこれだけ。手のひらも、力入れてなくて大丈夫です。ダラーンと抜いた状態で、落とすと、一番最初に打面に指先が触れると思いますので、ここで軽く着地。と短い音が出れば OK です。では右左で交互に何回か叩いてみましょう。はい、いかがでしょうか？できましたでしょうか？クローズトーンを叩こうとしてですね、こうパッパッパと、高い音が出てしまう場合はですね、この指先の方が、当たっている可能性があります。まあ、これはこれでスラップトーンというまた別の音なんですけども、今回のクローズトーンとは使い分けたいので、高い音出てしまっているなという場合は、目安としてはですね、指の当たる場所、ちょっと意識してみてください。大体ですね、第一関節と、その周辺ですね、第一関節ちょい上の、この、指先がですね、ぷっくらしてるところがあると思うんですけれども、まあ、その辺で、こう、打面に着地してあげると、こう、トットットという、短い、低めの音が出ます。これが、指先の方が当たると、これちょっと高い倍音が乗ってしまいますので、少しコントロールして、トットットットという音が出るようにしてみてください。このクローズトーンを音楽の中でどういう風に使うかと言いますと、みたいにですね、こう、オープンなど目立つ音をですね、ずっと繋いでいく役割の音になります。これがあることによって、リズムに輪郭ができて、メリハリのある演奏をすることができます。で、将来的には、クローズトーンをずっと刻んでいる上で、オープントーンとスラップトーンを織り交ぜてリズムを作っていきますので、ここから先はですね、この手の叩き分けというのが必要になってきます。今回、クローズトーンとオープントーンの叩き分けでちょっと練習してみましょう。まずは右手から、こんな感じです。
このようにクローズ、オープン、クローズ、オープンと交互に叩いていきます。クローズの時は肘のストロークしなくていいので、少しだけ手を持ち上げて打面に触れる。で、オープンの時は反対に肘をストロークして腕の重さで鳴らしてあげる。あんまり大きい音を出す必要はないんですけども、このクローズとオープンの音色の違いを、しっかりとですね、耳で確認しながら、練習してみてください。左手も同様にやってみましょう。はい、ポイントとしましては、クローズからオープンにチェンジするときに、なるべく長く打面に触れているようにします。つまり、クローズして、この後ですね、オープンするためにストロークをしようとすると、まず肘が上がって、最後にこの手から指先が上がるので、もうギリギリまで触れていて大丈夫です。こうずっと触れてるって感じですね。ちょっと極端にやりますけれども、クローズの時に打面に触れてる時間が短いと、余計な倍音が乗ってですね、ちょっと音が伸びちゃうんですね。こうではなくて、音をちょっと止めてあげるようなイメージで叩いてみてください。では最後の練習です。右左、右左と交互に叩いて、オープン、クローズ、クローズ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 と、3つ区切りで叩き分けてみてください。はい。というわけで今回のレッスンは以上になります。お疲れ様でした。クローズトーン自体はですね、そんなに難しくないと思うんですけども、クローズオープン、クローズオープンと叩き分けるようになると少し難易度が上がりますので、ゆっくりからでいいのでですね、しっかりと音色の違いっていうのをですね、出せるように練習してみてください。はい。こんな感じでこのチャンネルではパーカッションのレッスンや情報発信などしておりますので、パーカッション興味あるよという方はぜひぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは、また。